天気になりましたね。そうですね。寒いのは嫌ですし。焚き火しますか？結構歩きましたもんね。でも兄様、一泊とはいえ結構な大荷物を持ってきましたね。よく持ってきましたね。で、冬場にハンモックって寒くないんですか？そうなんですか。で、よく考えたら私もそれで寝るんですか？いや、もういいです。で、今は何をしてるんですか？今日は泊まりですけど、持ってきた分だけで焚き火は足りるんですか？そんなちっちゃいノコギリでこれ、切れるんですか？コマンドごっこしてるのかと思ってましたよ。かかりましたね、時間。大ありですよ。まだ薪拾いもしてないのに疲れ果ててるじゃないですか。じゃあテーブル仕上げたら、次は別腹の薪拾いですからね。まあ、ウッドテーブルっておしゃれではありますよね。パチパチパチ。さあ次は、薪拾いですよ、兄様。結構集めましたね。お疲れ様でした、兄様。何ですかそれ。なんだかただの薄い板ですけど。蓋ですか。それでどう変わるんです？ほ
それで、今日はそのオーブンで何を作るんです？ハムチーズ。まったく、ちゃんと最終確認しないからそうなるんですよ。今日はお口がいっぱいですね。兄様はいつもダーブライターを使ってますね。他の方ってどんなのを使って着火してるんでしょうね。それって面倒じゃないんですか？面倒さを味わう、ですか？それって前に言ってた男のロマン的なやつなんです。なんだか理解できたような、はぐらかされたような。兄様、すっごいうさんくさいです。そんなもんですか？兄様、晩ご飯期待してますから。すっかり暗くなりましたね。焚き火の近くにいれば寒くないですよ。それで晩ご飯は何ですか？それは、それで他には？もう浸水は終わってるんですか？
んはこれでいいんですかね。大丈夫なんですか？赤子泣いても蓋取るなって。兄様、火の勢いが弱いですよ。なんとか勢いが戻りました。あとはどうするんですか？判別方法が良いですか？私、前にゆかりさんから兄様の炊くご飯は大抵ごっちんって聞いて。もう私は不安でいっぱいですよ。これ、お高いチャーシューじゃないですか？あれ、オリーブオイルなんて持ってたんですね。ここって最寄りの道から徒歩30分くらいかかる山の中ですよね。待ってました。初めて使うのに、そんな自己流でいいんですか？なんだかすごい音がしてませんか？でも、タレのすごくいい匂いがしてます。兄様、チャーシューが炎上してますよ。兄様は調理の時に何か燃やさないと気が済まないんですか？で、次はどうするんです？兄様の使ってるナイフって変な形してますね。へえ、じゃあそれは兄様が組み立てたんです。ゴッチンは嫌だ。ゴッチンは嫌だ。おお、これは。
なんだ、兄様上手にご飯炊けるじゃないですか。早く、お昼食べてないから、もうお腹ペコペコですよ。もったいぶってないで早くしてくださいよ。マヨネーズかけたら絶対美味しいじゃないですか。兄様、早く早く。どうなんですか？美味しいんですか？兄様。はあ、何かあったのかと思ったじゃないですか。ちょっと、兄様私も。怒りますよ。おいしい。おいしいよ。苦しゅうない。余は満足じゃ。兄様キャンプに iPad を持ってきてるんですか？へえ、兄様って何を読んでるんですか？ちょっと、今、いいところなんです。あ、何するんですか？この大クソマシュン小大魔王。
ございます、兄様。ハンモックって思ってたより寝心地がいいんですね。こたつの親戚か何かですか？で、今は何をしてるんですか？朝ごはんは目玉焼きなんです。で、ラピュタパンって？だいぶ雑じゃないですか？兄様、美味しそうなパンですね。裏はどうなってますか？ちょっと、少しぐらい焦げ落としてくださいよ。まあ、お腹空きましたし、私にも一口ください。あ、ご視聴ありがとうございました。YouTube チャンネル登録してね。